度戻してもう一度大宮最終ラインです。ケネディもらって足元へ、そしてワンタッチで前にもらった、チャンス名古屋、いやこれはチャンスだ、シュート、先制ゴール、名古屋が決めた。最後は磯村、今日の先発起用に見事に応える一撃。苦しかった展開の中で先制ゴールは名古屋、それも磯村亮太。ジョフさん、はい、苦しい展開でしたが先取点は名古屋でしたね。そうですね、このシュートは見事ですね。見事でしたね。あの磯村は実はここまでほとんど存在感を見せられなかったんですよね、はい、その中で最初の仕事が得点ですからね、はい、これは名古屋にとって大きいですね。大きな大きな先取点、今シーズン名古屋グランパス20歳の磯村を先発に抜擢したこのゲームで初ゴールを決めました磯村。高く上がったボール、ケネディが競っていきました。さあボールは名古屋です。競って競って藤本が倒れる、 PK、 ペナルティーキックになりました。藤本純吾が倒されて PK です。主審の松尾さんはしっかり見ていました。そしてイエローカードは坪内に出されます。藤本のあの突進が効きましたね。そうですね、これ反応が早かったのと、ここ、まあ、お互いにここ体の入れ合いなんですけれども、最後足がかかっちゃったんですね。これでもここよく前に藤本純吾行きましたよ。はい、これ坪内がこう自分でこう足を絡んじゃって倒れるときに藤本純吾の足に当たっちゃったんですよね。だから藤本純吾も自分で倒れようと思って倒れたわけではない、それは確かですね、はい、この立ち上がりに決められると厳しくなります大宮。ケネディが蹴ります。キーパーは北野。シーズンの5ゴール目、2試合連続ゴールになります。グランパス2対0でグランパスがまずは後半の立ち上がり点差を広げました。今のケネディのこの PK です。落ち着いてますね。落ち着いてますね。これはファールです。もう庭がファールを取られています。ケネディ、まだ距離はありますが面白いところです。セレッソは一つこのセットプレーを一度しっかりと弾き返しておかないと、立て続けに恐怖心を覚えてしまいますので、ね、ここは集中した方がいいですね。カバーもいますね。さあどうでしょう、高いところ、ゴール前、入った、ヘッドでこぼれたところ、最後に蹴り込んだのは磯村ですかね。キーパーが倒れていますが、キム・ジンヒョン倒れていますが、やはり高いボールには強い名古屋。セレッソの守備ラインがですね、ゾーンで守ってるんですよね。そういう意味で一つマスカワのヘッド、このマスカワ選手の折り返しに対して誰も対応ができてないですよね、はい、なるほど、マンマークではないので。ですからここで、ね、はい、ここでフリーな選手が2人、もしくは3人になってますよね。まんまと磯村、2試合連続ゴールです。ダニルソンもいました。ですからゾーンで守る分だけ最初のファーストコンタクトは間違いなく勝たないとちょっと厳しいですね、はい、素晴らしいシュートを打ちましたね、ピンポン選手を、はい、最初はピンポンのディフェンス1人ついていたんですが、
離れましたもんね。さあ今度はケネディです。おっと左へ抜けてシュート、決まりました。決めたのは玉田、これまた角度のないところから。そうですね、もう見事にサイドネットに突き刺しましたね。ケネディのところでセレッソがボールを奪ったかと思ったんですが、ここですね、ここで藤本選手がこぼれてしまったんですよね。藤本のつま先に当たったボールがおあつらえ向きに玉田の前に出て左足シュート。またこのワントラップがもうゴールに向かってましたからね。そういう意味では見事なファーストタッチでしたね。インパオンの随分数増えましたよね。そうですね、やはりもうサッカーが本当にいろんな意味で文化として根付いてきてね、はい、若手もベテランも有効してという形ですね。さあこれは藤本の左足、どういうクロスを入れるか。高橋大輔がケアしています。後ろからクロスが入って胸で落としたケネディ、あ足がかかった PK。そうですね、もうこれ取られても仕方がないかもしれませんね。足がかかりました、ペナルティーキックです。磯村倒されています。この藤本選手が左サイドを溜めて、はい、サポートに入ってきた阿部選手の丁寧なクロス、そして川内シュートも打とうと思ったらまだ打てますのでね、ボールがですから、そこで体をブロックしたということで、このスピードによって入ってこられましたんでね。これそうですね、まあ、藤本浩太としてもです。ジョシュア・ケネディ、ゴールキーパーキム・ジョンヒン、ジンカウン、おー止めた、やり直しですね。やり直しですか、蹴る前にさっき今福士が手を挙げましたもんね。出たということですね。ちょっと待てと、セレッソの選手が福士に抗議しています。今のシーンです。これ蹴るまでに一歩出るんですよ、動いたということで。動くのはいいんですが、どうでしょうね。馬場さん、先ほどの PK の時にですね、あの名古屋のストイコビッチ監督はゴールの方向を見ていないで観客席の方向を見ていて、まあ、全くあのゴールの方を見ていなかったですね。そうなんですか、まあ、もしかし微妙なジャッジですけれども、まあ、やり直しということになりました。これはまあキーパーも蹴る方もまた嫌ですけどね。これどこになってくるか、あーオフサイドです。決まりました、3点目、名古屋グランパス8、点差が2点になりまして、ストイコビッチ監督右手で握り拳を作っています。今のゴールシーンはしっかりと見てましたね。そうなんですか。は取れないところです。うん、3対1になりました。神経も使いますからね、よくやってますよね。そうですね、アディショナルタイムに入っています。アディショナルタイムは2分です。藤本のボールを持って、さあこの時間帯、まあ、点が入れば相手に与えるダメージというのは非常に大きな1点になりますが、ストイコビッチ監督がゴーゴー足を動かすと話しています。さあ崩してかかる、磯村のシュート、ーゴール、3試合連続ゴール、磯村なんと J 初ゴールから3試合連続のゴールです。若い二十歳が先制ゴールをもたらしました。前半のアディショナルタイム、名古屋グランパスが先制しました。いやー、今ケネディのポストプレーからそうですね、ものの見事に決めていきました、右足、素晴らしいシュートだったんですけどね、はい、この前にね小川選手の動きが効いてますよね。そうですよね、はい、あそこ釣ってますよね、うん、相手ディフェンダーを、はい、だからあの磯村があれだけ余裕を持って打てる。しかしあの3試合連続素晴らしいですね。これは素晴らしいですね、はい。どうでしょう、長井を入れて流れを変えていこうという名古屋なんですが、はい、ここまで走る局面を作れないですよね、
なかなかスピードを生かせません。さあそしてその長い、うん、速いボール、サケディどうだ、決まった、同点。その長いからチャンス、最後はやはりこの男ケネディで同点、今シーズンの7ゴール目ケネディ。なかなかチャンスを作れなかったグランパスですが、こういうところで点を取るのが強さの秘密。長いから最後はオウンゴールですよね。はい、ケネディセンターに当たってというところ、長いから角田に当たってますね。まあ、ケネディも守